ちょっとシミあった方がエキスが出そうですね。そんな気する。これはジャムにしよう。美味しい。食べてない。美味しい匂いする。おやついっぱいもらったんだ、結婚式でも。ずっと食べてたの。おやつもチュールも。チュールも食べて。何なんだろう今日はって感じだね。フランスパンももらったね。そうなの。はい、はい、お座り。はい、座って、お座り。はい、おかわり。くるり。はい、お急ぎ。はい、くる。よかったね。あ、うまそう。ね。でもこれに到着するにはまだ先。まだ先。あったかいうちに、明るいうちに到着できれば。あ、日が出てきた。暑くなりそうだな。綺麗なところ、ここなんていうところ？柏なのね。柏におばあちゃんがいた、もう今はいないけど。いいとこですよね。一日がかりだったから疲れた。そうですね。中身ももちろん変わらないにしても、洗ったらちっちゃくなる。世界中にあると思ってたものは意外とないっていうね。ないです。面白いね。最近私も生クリームを使う頻度が増えて、美味しいです味方ちょっと入れるだけでもすごい使い道があるね。見えました。可愛い。サイズも良かったんだ。迷ったもんね、すごく。全部入れていいかな。可愛い。
したいぐらい美味しそうです。嬉しい。今日完成しました。ありがとうございます。いただきます。ありがとうございます。いただきます。これまたとんでもないご馳走ができましたね。パリパリだ。よかった。美味しい。ニョッキふわふわ。あ、本当？よく食べてみる。本当だ。マッシュドポテトみたいな美味しい。軽い。ずっと作りたくて。そうだったんだ。初めてのニョッキがこんな大成功。美味しい。いつも食べ終えたくないね。本当にラッキョはね、山下さんと初めてしたこの食品をシェアした思い出なので。確かに。ね。楽だっけ？楽でした。ね。優しいと。それちょっとさりげなく言ってくれる。山根さんも言ってたけど、その場でなんか言うたらいいって言うじゃないですか。これが何個がいい？そうなんだ。これだね。でも一つのものから甘いものも酸っぱいものも作れるっていうね。不思議ですね。誰が考えたの？ニョッキだってね、誰が最初のじゃがいもを潰してああいうふうに丸めてっていうふうに。去年よりやっぱりあれですよね。ちょっと痛みが早い。7月か。だから台湾行くまでにやって、そうか。やらないと。楽しみ。終わりかな。終わりだね。おしまい。はい、じゃあ測ってみようかね。そうですね。一体これが何キロになるのか。であれが2キロの2キロの梅干し。でちょっとこの水を流してみようか。テーブルの中のインドが。ね、途端にね。天才からこんな透明な水で動けたら。全部スパイスにしよすごい。何キロだこれは。う。5キロどころじゃない。そうですよね。なんだっけ、2.5、3キロ、3キロ。 3キロずつぐらい。そうか。
まだ使い切ってないわ。水は何でも使そうですね。ドレッシング以外にはどういうの使ってるんですか？う。梅酢はもうそう鶏に鶏に味付けて。味付けていい感じになりますわ。これは持ち帰ればいいんですね。はい。大量。面白い。はできた。い。終わりだ。仕込み終わりだ。お疲れ様。お疲れ様でした。あとは梅酢がしっかり上がってくる。少なくちゃうかな。もう少なくともなんかインテリアにして。インテリアにして。なんかもう確かに。おばあちゃんのやつだから。なんかそういう便利グッズなんですよね。そのまな板の紙を取るみたいな。ある意味すごくいいタイミングで終わったね。上手が書いてる。たい焼き何味にしようかな。2種類は食べれるから。宮本さんは何がいいですか。私は多分1個しか食べないからほうじ茶クリームにする。ほうじ茶クリームが3あって、はちみつチーズケーキが3あって、カスタード1のグラニリュックは何が好き？帰ってきた。ちょうど焼けた。おかえり。ただいまです。めっちゃ待ってたよ。お待たせしました。いろいろね、スタンバイしてたよ。本当ですか。りんくん帰ってくるねって。何蒸し暑いよね、今暑い。日。ね、蒸し暑いよね。めっちゃ疲れてる。ありがとうございます。すごいなんかいい香りがする。たい焼きの香りだ。一日中の間だね、これ味方になっても。元気です。何時までなの？おやつ。はい。こうやって。あ、そうなの。いいタイミングで。いただ
だきます。あそこにいっぱいあるやん。梅干しと梅シロップ、スパイス梅シロップ食べるわ。15キロ。そうだね。いただきます。普段アイス食べないんだけど、たまにはいいね。いただきます。まあ、かわいい。ふわふわ。うまっ。うまっ。ね。バー美味しい好き？ババロア固めたみたいな。確かに。久しぶりに食べる。いただきます。頭から一個。あと周りから食べてる。なんか蜂蜜？カスタードだ。おお。どれだ？懐かしい。もぐさっていう草なんだって。が入ってるんですよ。木みたいな手そうかな。綺麗な手だ。綺麗なんじゃない？熱い。まだいい。ちょっと熱いすごいすごい。来てる来てる。はい。街ではなんか可愛いから俺。届いたよ。すごいじゃん。冷たくていいね。なんで？見てみたら？あ、ちょいで。新しいベッドちゃん。ここに来て。おい。
バースデー実言われないからね。ありがとう。すいません、手作りじゃなくて帰ってきたらかわいい作ります。Happy birthday to you。 おめでとう。ありがとう。消します。ふわふわやでな、シャルスと。もうすげえ。いただきます。うまい。シュワシュワしてる。食べ過ぎじゃない？